せ、話すがよいぞ。話してやるとも。やっとその気になったか。でも鮎川の手は絶対に離さないぞ。話すとしたら、話すとしたら鮎川、春日君、鮎川、僕は鮎川。ありがとう、ありがとう。あ、鮎川。春日君。だせえやつ。さてお嬢様、何をして遊びましょうか。ではまず、その美しいお胸から拝見しましょうかね。よせ。その子に。春日君。